我们老是这么相对，换一个角度去思考你。今天是活动第三天，我们跪下剧情直接开始。哎呀，ちょうどいいところ。大妖精。でもよ。うん？よく海外貿易をやっている大口。当時は買い方がわからなかった。虫相撲にさ。恩人姉さんを侮るなきよ。そうなの。だったら、器用の右腕が指揮する赤目に一緒に出てもらう。ダチ公ならどんな相手でも冷静に戦える。うん。こういう遊びのコツはまだよ。感谢大家收看，别忘了点赞、评论和订阅哦！我们下期再见。